お肉をたっぷりの玉ねぎにつけることで柔らかくなる日本で生まれたアイデアステーキ。クッキングノートでは漬け時間15分となっていましたが、今日は2時間半漬け、ソースは肉汁を使ってグレービーソースを作りました。はい、今日はシャリアピンステーキのお肉に T ボーンステーキを買ってきましたけど、これ T ボーンじゃなくて L ボーンですね。ヒレの部分がついてないです。本当は T の形になって T ボーンステーキって言うんですけど、サーロインの肉だけがついてますね。ヒレは取られちゃってます。ですから L 字型の L ボーンステーキ。でもこれも牛肉の王様ですね。ヒレが女王様であればサーロインは王様の部位です。ですからもう最高級の美味しいとこですね。これをクリスマスのごちそうにしましょう。まず筋をしっかり焼いた時にそっくり返らないように切っておきますね。クッキングノートでは 75g を6枚ということで約 500g を6人で分けて食べてたようですけど、今は 500g って言ったらこれ1人前ですよね。なので今日は倍の量で作りたいと思います。倍の量でもそうですね、4人で食べたらちょっと少ないぐらいですよね、今の量で言ったら。はい、まあでも母はそんなたくさん食べれないからこれでちょうどいいかとの4人で食べます。はい、そうですね、これ1個に対して玉ねぎを小さいの2つすります。シャリアピンステーキですから玉ねぎをふんだんに使います。日本にロシアのシャリアピンというオペラ歌手が来た時に帝国ホテルで柔らかいお肉が食べたいという要望に対してその時のシェフが考え出したのがこのステーキだったのでシャリアピンステーキと呼ばれるようになったみたいですね。玉ねぎでお肉を柔らかくしました。クッキングノートではここで塩コショウとありますけど、焼く前の直前でいいと思います。先に玉ねぎ切ったのにつけていきます。玉ねぎを敷いてで上からもつけていきますね。今日は気温がちょっと高いので冷蔵庫で2時間置いておきますね。お肉をつけてる間に付け合わせを作っていきたいと思います。里芋小さいのが手に入ったのでこれを皮をまず剥きます。皮むいた里芋を茹でていきます。ピーマン切っておきます。はい、里芋10分ほど煮ました。お湯から出します。これを薄く輪切りにします。フライパンに火をつけて型を入れます。はい、里芋入れていきます。はい、こんがり焼けてきましたら出来上がりです。サラダ油を敷いてピーマン炒めます。はい、 OK です。あんまりピーマン熱湯しすぎると色変わっちゃうのでこんなぐらいにしておきます。
はい、2時間半つけましたね。玉ねぎを外します。この玉ねぎはまたソースで使いますので、買い肉から外します。大体でいいですね。はい、塩コショウします。コショウ、でソースの素を作っときますね。赤ワイン、今日はクッキングノートのレシピの4倍量ですから、それの4倍量使ってます。 200cc、 醤油をその半分 100cc 合わせておきます。バターをして火をつけます。お肉入れていきます。分厚いのであんまり強火じゃなく中火程度で焼きますね。蓋をしちゃうと肉汁が出て煮えたようになっちゃいますので、蓋をしないで焼きます。オーブンで焼くと本当はいいんでしょうけど、フライパンで今日はやりますね。こんなぐらいです。今日はお皿も鉄板にしますので、こっちの方の火もつけます。温めておきますね。はい、裏側1分半ぐらい焼きました。これでいいでしょう。こっちに移します。で、鉄板の方も火を止めてアルミをかぶせておきます。冷めないように。焼いてすぐ食べるよりこうやってちょっと時間を置いた方がいいです。もう一回こっち火つけて玉ねぎの汁を戻します。そして先ほど調合した赤ワインと醤油入れます。肉汁と一緒に煮詰めます。沸いてきたら少し弱火にして、付け合わせももう一回ちょっと温めてますね。はい、それではステーキの鉄板にも火をつけまして完成させていきます。1枚は1枚ずつ完成させていきますので、これは後で。付け合わせマッシュドポテト、火を止めてステーキを移します。熱々のところに玉ねぎソースをかけます。はい、切ってみましょう。はい、どうですか。ちょうどいい焼け具合ですね。美味しそうです。
はい、シャリアピンステーキの完成です。